ばんは。KK バリです。あいにくの大雨で暴風でございます。はい。今日泊まるホテルはこちらの函館湯の川温泉海と高いです。はい。別の動画で、もう一軒ホテルのビュッフェの紹介と、あと日中のね3日間の函館観光。の様子をお届けしますので、お楽しみにしていてください。はい。まずこの動画は海とあかりの、ホテルとビュッフェをまとめて紹介したいと思います。はい。もうね、今回の函館旅はホテルで美味しいものを食べるっていうのがねテーマですから、はい。楽しみです。はい。意外と安かったんだよね。そうだね。後で紹介しますね、中入ってから。ちょっと寒いんではい。入りましょう。はい。北海道コーンと北海道ハスカップと甘酒。今日泊まるお部屋は704、7階です。廊下は暗くて雰囲気いいですね。では中のケンちゃんに開けてもらいましょう。お願いします。綺麗。まず入ってすぐのところにハンガーあります。たらあとなんか温泉が上の階にあるんだけど、温泉にはタオルがないから部屋から持ってくって言ってました。スリッパも2種類ありますね。こっちは鏡、全身鏡。こっちがお風呂かな。おお、よくあるマンションのお風呂って感じ。綺麗ですね。新しいのかなこのホテル。アメニティはシャンプーとボディーソープ、奥がトリートメント3つありますね。まあ温泉行くからね、ここは使わないと思うんですけど。お風呂の横がトイレです。ただー、めっちゃ日本って感じ。落ち着くわこのトイレ。狭いけどこれ勝手に開く感じ。開きません。明かりがなんかすごいふわーんって感じだから海と明かりなのかな。はい。でこっちに洗面所、すごい大きい鏡。お水が2本無料ですね。ここには歯ブラシとヘアブラシとシャワーキャップ、あと綿棒があります。これはよくホテルにあるやつだね。ポーラのフェイスハンドソープシェービング全部できるやつ。そしてこちらが冷蔵庫。冷蔵庫スイッチがここにあるよっ。ミニ冷蔵庫です。さっきスーパーで買ったもの入れようか。あとはここにマグとかコーヒーのミルク、あとヘアドライヤーかな、ティファール、バスタオルがありますと。はい。そしてようやくお部屋の紹介です。お部屋はベッドが2つ、ツインではないんだけどダブルでもないって感じだね。くっつけてあります。こっちはテレビ。あとここ私が今荷物置いちゃったけど、荷物置きとかハンガーっていうか何これ、はい、洋服かけるやつみたいなのがありますね。そして
空気清浄機、おしゃれなランプで、ちょっとしたテーブル。こう真ん中にスイッチがあって全部ここでできるのかな。 USB-A からも充電できるね。便利。じゃあ外見てみましょう。オープン。おお、マジで雨やばい今日。あれが川だな、左側。こっち側から見るとお部屋こんな感じです。これが館内着なんだけど、洋服サイズ合わなかったら交換してくれるそうです。一応男女みたいな感じかな。あとこれ数量限定でチェックインした人順で渡してるウェルカムスイーツらしいんだけど、函館名物焼き団子、みたらし団子もらいました。ウェルカム団子ですか？ウェルカム団子輝いてます。みたらしさんが見えますか？一人一本いただきました。嬉しい。皆さん早めにチェックインしてください。そしてこれをぜひゲットしてください。このお店ね、出てきたんだよね、函館名物調べてる時に。だから銀月みたいな。あ、見たかも俺も。本当？うん。だから美味しいと思う。嬉しい。後で食べてるとこ映します。以上です。はい。いいお部屋だね、綺麗で。そうですね。いくらでしたっけ？出ました。はい。湯の川温泉海と明かりはい。ヒューイットリゾートですね。はい、それです。宿泊料金32,390円がクなんとーポン利用額ありまして27,856円ですね、2人で。じゃあ13,500円ぐらい？そうですね。14,000円ですね。14,000円。はい。チェックインするときに入湯税みたいなのを300円払ったので、それプラス300円。はい。リーズナブルだよね。朝とさ、夜ついてイクラとか海鮮全部食べ放題で。そうだね。あと明日の泊まるところと比べてですかね。そうだね。明日泊まるところは伴奏っていうホテルなんだけど、そこは私が5年ぐらい前に泊まったことあるホテルで、今まで44都道府県行ったことある中で一番そこのホテルがコスパいいって思った。料金は言わない方がいいですか？料金はまた次の動画でお楽しみにって感じなんだけど。はい。そうで、今回そこにもう一回泊まりたいっていうのがあって、函館行きたい函館行きたいってずっと言ってたんですけど、ついにこの時がやってまいりました。で、海と明かりはすごいそのビュッフェで人気なホテルなんだよね。うん。で、やっぱり湯の川温泉だからちょっと市内からは離れてる。そうだね。ちんちん電車だと50分ぐらいかかっちゃう、遅いから。でも車借りてる人は20分ぐらいで着けるから、時間を取るかお金を取るかっていう感じで、ちんちん電車だったらその市内から260円ぐらいで来れます。で、駅からは歩いて10分15分ぐらいかなですね。では少し休憩して温泉に行って、夜ご飯の時間は選べたんだけど、5時からが埋まってたから5時半からにしました。17時半。はい。で、朝食の時間も選べて、朝食は7時半にしました。6時からあったのかな。でも埋まってた。団体のお客さんがいるらしい。ということで、ちょっと休んで温泉に入って夕食を食べて編集をしたいと思います。はい、休憩。はい。ここが12階の展望風呂ですね。何？あ、行けるんだ。休憩室だ、ここ。こんな感じで景色が残念だね、曇ってて。けんちゃん、マッサージチェア使える？あ、15分300円でした。これが貸し切り風呂だ。貸し切り風呂は有料なんだって。でも家族とかはね、ゆっくり入れるからいいよね。子供とかいたら。こちらが
女湯、奥が男湯ですね。ここからは撮れないのでちょっとこの写真をお見せしましょうかね。こんな感じですかね。天気が良かったら青森県の本当が見えるらしい。それでは温泉入ってきます。1時間ぐらいかな。行ってきます。はい、ということで温泉入ってきました。暑かったね。お湯が熱い。なんかさ、温室書いてあるとこ見た？見てない、それはも温室っていうの？泉質か、う。外にあったのね。湯の川温泉って高温なんだって。1653年松前藩9代高弘っていうのかな、知正丸が難病にかかり、病は日に日に悪化していき、ある夜母のなんちゃらは松前城の東にある温泉に行けばどんな病も治るという夢を見ます。その温泉に知正丸を誘致させると間もなく全開だって。でそれでそう、病気が治ったっていうことですね。なんかね、平日は日帰りもやってるらしい。日帰り温泉。2000円って書いてあった。で、貸し切り風呂は1時間で2750円。温泉はまず中が25メートルプールみたいな。そんな大きくない？いや、そんなないっす。10メートルもないっす。10メートルない。長方形みたいな感じ。7メートルぐらいです。あ、じゃあ女子の方が大きいのかな？文字入って右手に、左手入ってすぐ左。結構長かったんだよね。いや、違うかも。ちょっとわかんない。メートル数はわかんないけど、長方形のお風呂があって。25メートルって25メートルってすごいか。感じるってことは小学校のプールっす。あんな四国のプール。いや、ないな。このルームぐらい。こっからそこぐらいかな。こっからそこの出口まで、一緒っす。いや、ウケる。これ25メートルだったらもうとんでもないでかい部屋っすよ。まあいいや。で、それが内風呂でしょ。で、外は4種類あって、内風呂と同じぐらい長方形の長いところが一つでしょ。一緒で、そこに寝るとこあった？寝そべるとこちょっと仕切ってあって、あった、それで外が2個目でしょ。で、あと畳風呂っていうのと壺風呂だから、外が4種類あって中が1種類みたいな。だから合計5種類ありました。なんかさ、畳風呂って畳でチルするのかな、それとも雰囲気だけでこう雰囲気だけどういう感じなんだろうと思ったんだけど。あとなんか月見酒っていうのがあって、温泉使いながらお酒飲めるゾーンがあるらしい。日本酒書いてあった。そんな人いなかった。だから多分私たちが入ったとこではないのかな。でもなんだろう、海がすっごい荒れててさ、一面海で景色は良かったね。晴れてたらめっちゃ綺麗だと思う。いや、多分晴れてたら相当いいよあれね。温泉がね、せっかく綺麗な眺めだったからちょっともったいないですね。もうマジインフィニティって感じじゃない？インフィニティ温泉だよね。そうだね。津軽海峡。広くはないけど多分景色は相当いいと思う、晴れてたらね。津軽海峡冬景色だったよ。でも雪は降ってないけど、もう足かゆいよ、暑すぎてやばい。女子風呂の方は乳酸菌を使った化粧水みたいなのあったんだけど、一緒？なんか女いつもいいよねの方がいいね、いつも。男はもう適当なトニックみたいなやつ。あー、違うんだ。違う。携帯持ってってないから写真撮ってないんだけど、乳酸菌を使ったみたいな、売店にあるかもね。乳酸菌を使った化粧水ってやつと乳液と、それのそれが良かったの？クレンジングオイルもあって、よかった。でも私がいいなと思ったのは、マーガレット・ジョスフェルみたいな名前のシャンプーとリンスとボディーソープだったんだけど、それの香りが桃っぽい感じだったの。で、それも違うんでしょ？それも違う。白いボトルじゃなくて何色だった？色は覚えてないけど。なんていうシャンプーだった？そういうのじゃない。名前とか書いてない。よくホテルでドーンってあるやつ。シャンプー、ボディーソープ、リンスみたいなやつあるじゃん。緑みたいなコンディショナー。色は覚えてない。じゃあ明日の朝見てきて。OK。
だってこの室内のやつもマーガレット・ジョスフェルだし、ちょっと一回確認してくれ。一緒だと思うよ。だって女と一緒だったの。それなんか桃みたいな、なんかふわっと甘い香りで好きだったんだよね。髪の毛もこの見ての通りサラサラだし、まだ違うと思う。まだ桃の匂いする。違う？容器は違うよ、ここにあるのと。でも名前は一緒だった。まあ明日の朝見てみて。はい、そんな感じですね。ロッカーは48個もあったよ。そんなに見てる、すごいね。説明しようと思って。説明しよう。結構ね、空いてたの、女子風呂。私が入った時におばあちゃんたちが3人ぐらい出てきたじゃん、その後私が入った時は脱衣所に2人ぐらいいたけど、中には4人ぐらいしかいなくて、それぞれみんな違うお風呂さ、こう雰囲気見ていくからさ、同じ風呂に入ってる時ほとんどない感じだった。からほぼ貸し切りみたいな。めっちゃ良かった。いっつも大体さ、子供がうるさくてさ、私ケンちゃんにまたうるさかったとか言うけど、今日はすごい静かでよかった。じゃあもうあと20分したら夜ご飯だね。食べれる？全然腹減ってない。腹減ってないでしょ。だって減ってなくはないって感じ。ラッキーピエロのマヨが、いや、ラッキーピエロはすごいよ。胃に残ってる感はすごいあるんだけど、ダメージでかい。だって今日さ、私たち朝ごはん持ってきたバームクーヘンみたいなのしか食べてないじゃん、飛行機で。ラッキーピエロでハンバーガーとポテト食べただけだよ。でクレープなんて半分こだもん。いや、クレープ俺4分の1ぐらいしか食ってないです。半分こっておかしいでしょ。だっていらないって言って。そうそう、いらない、もちろんもちろんいらないけど、人は食いしん坊みたいな言い方していらないけど半分こおかしいでしょ。いらないって放棄したら半分こだよ。食べてる量は違うじゃん。まあ約半分こだからさ。俺は食えたけど、あれ食ってたらラッキーピエロとクレープ食ってたら、そんなの私だってそうじゃん。もう私だってそうじゃん。一緒の量食べてんだから。入らないっすよ。海鮮マジ楽しみ。いくら丼したい。カニも食べたいし、マジ楽しみ。ずっと待ってた函館の海鮮。なんか札幌とか釧路とか、私北海道すごい好きだから何回も行ったことあるんだけど、海鮮はやっぱ函館が一番美味しく感じるんだよね。うまーって。じゃあ行きますか。はい、じゃあ夜ご飯まで飛びまーす。
取ってきました。第1ラウンドはカニとつぶ貝、タコ、数の子、カニ味噌、マグロのたたき、ネギでとろたく作りたくてたくあん。あとこれが何だったかな、エビ、ローストビーフと餃子にんにく、イカ焼きで、ここにあったイクラはこっちに乗っけました。イクラドーン、輝いてる、キラキラ。こちらお寿司が、私が取ったのはマグロとイカと甘エビかな、ホタテのこのなんとかってやつとタコの酢の物、味噌和えみたいな感じだった。あとチキンのなんとか、あとこれ面白い、小ナスのピクルス、キクラゲとこんにゃく、これは根菜のマリネ、これはアジの南蛮漬け、あとはホタテと小米の一夜干しだったかな。私が取ってなくてケンちゃんが取ってるのはしらすとスナップエンドウと、これ何？イカのなんか塩辛みたいな。どこにあったの？カニの上。あ、珍味って書いてある。これもじゃない。エビはね、1個取った。いや、甘エビの唐揚げで。あ、唐揚げ？あとしめ鯖とビンチョウと、あとタラだね。刺身ね。タラのお刺身って珍しくない？珍しいかも。いただきます。いただきます。何から食べた？ホタテ。ホタテか。いただきます。うわっ。これやばい。美味しい。イクラがちょっと小粒だけど、しっかり味がして美味しい。5時半で人がいっぱいだね。お寿司のさ、お醤油いっぱい種類あったね。昆布とホタテとマグロ食べてきます。カニ味噌珍しくない？そうだね。めっちゃ濃厚。うまい。うまっ。マジ？カニ味噌美味しい。私はね、お刺身の中でタコが一番好きなの。つぶ貝。これこれ美味しい。麦とろだ。イクラが一番うまい。のお醤油美味しい。それ？数の子もあった。数の子はプチプチがもうちょっと欲しいな。でも数の子しょっぱくなくていいよね。そうだね。全然。あ、これうまい。タコ。それ取った、食べてみよう。タコきゅうり。おいしい。これすごくない？オリーブ。ナス。小ナスって書いてあった。これは白いご飯いる。ナス？味めっちゃ濃い。漬物だ。おいしい。ホタテも食べよう。おいしいじゃん。じゃあメインのカニいきます。思ったよりちっちゃいね。どこだっけ、この間カニあったの。長崎か。ミカドか。ミカドやばかったもんね。ミカドやばかった。極太だよね。極太。あれだってタラバあったもんね。タラバあるビュッフェやばすぎでしょ。あの動画見てほしいよ。
マジであそこコスパいい。あれは雲仙だっけ？いいんぜ。長崎の雲仙。私あれまた食べたい。べっこう飴のかんざしだ。感じ。かんざしっていうなんかべっこう飴の味したシロップに白玉が入ってるやつがあって、それが雲仙の名物らしいんだけど、すごい好きだった。カニ。味は美味しいわ。細いけど味は美味しい。いただきます。カニでさ、食べるの時間かかってさ、ビュッて終わっちゃう。あ、ここのカニの足のところ美味しい。この足っていうか手っていうか。爪の。爪だ、爪。カニの爪美味しいです。いくらかな。優勝。優勝。いくらかカニじゃない？メイン。甘い。甘い。うまいよね。ローストビーフもあったよ。ローストビーフうまかったよ。美味しかった。うん。タレ何にした？わさび。わさび醤油。私オニオン。ビュッフェはいろんな種類食べれるから、それが幸せ。このね、ホタテの子みたいなやつめっちゃ美味しい。この貝ひもみたいなのが好き。ほっこり。いくら丼。大丈夫ケンちゃん、これ喉乾くんだよ。再びカニを食べます。ケンちゃんがさっき太いところ食べたらすごい美味しそうだね。うん。そしてここをまず食べる。ででーん。おー、カニカマみたい。すごいカニ、めっちゃカニカマ。怒られるカニに。カニカマ。一緒にすんの。いただきます。ケンちゃんが剥いてくれたカニカマ。カニカマと。これをいっぱい食べたい。これをこの状態で。そこ真ん中切ってくれたの。私は切ってくれたの。カニもやっぱ塩味強いよね。強い。雲仙のところよりは水っぽくない。解凍の仕方が上手なのかな。こんな感じです。カニカニ。うまっ。カニの爪うまっ。今日の優勝はカニの爪ですね。アイスあった。マジ？夕張メロンとか紅茶とか小豆とか。アイス食べよう。俺できたんだこれ。はい、デザート。シュークリーム。ミスドのエンゼルクリーム。エンゼルクリームと一番ケンちゃんロ好きールケーキとチョコレートケーキ。いあ、またおじさんだから。ただきます。ケーキ小さくない？めっちゃ小さい。超一口サイズ。お、チョコ。ドーナツ？表。予期せぬ。チョコ少ね予期せぬドーナツ。ドーナツでチョコクリームみたいなのがちょっとだけ入ってる。ほんのちょっと。アイスめっちゃ行列だった。マジ？ケンちゃんのいくら丼いただきます。海苔ある。アイス並んでなかったら行きたいんだけどな。全種類お願いします。アイスクリーム。北海道小倉。とメロン。夕張メロン。いいね。私もメロン食べたい。私は紅茶とマンゴー。マンゴーじゃない。嘘。めっちゃ嘘。北海道メロンじゃない。夕張メロン。なんでマンゴーって言うんだろうな。しかしね。
美味しいかも。紅茶紅茶結構濃いね。美味しい。私ね、ラストでめっちゃでかいカニ取ってきた。2本でかくない？伝わるかしら、この大きさ。相当大きなカニさんだと思う。あとさっき取り忘れてたホタテスープと人参ジュースと、あとちょっと炭水化物がないとお腹すくかなと思ってチーズパン取りました。あ、ホタテスープ美味しい。超コクある。うまみやばこれ。アイスクリームの後に食べるとあったかくて美味しい。もうぐちゃぐちゃだよね、食べる順番。アイス食べて、カニ食べて、チーズパン食べて。チーズパンすごいね。めっちゃチーズ、粉チーズみたいな。待って、これめっちゃでかいのに身超ちっちゃい。キウイフルーツとパイナップル取りました。あとアイスのおかわりはメロンと小豆です。あとね、ほうじ茶があった。おはようございます。2日目の朝になりました。ちょっと小声でお届けしますね。周りに人がいっぱいいるので。朝6時に起きて温泉入って、今日は曇りだから今のところ景色が良かったね。で、人はめっちゃいた。昨日の夜はほとんど貸し切りというか、その同じお風呂にはあんまり人いないって感じだったけど、今日はもう10人ぐらいで仲良くお風呂って感じ。男性は少なかったよ。あ、そう。なんかいつも女性多いの何？世界の人口女性多い。女性毎回お風呂多いよ。確かに。俺いつも少ないって言ってる。ね。なんなんだろう。お風呂入ってないんじゃない？切ってね、風呂キャン界隈流行りの何パーだっけ。昨日ネプリーグ見てたんだよね。風呂キャン界隈が何パーかみたいな。10多かったよね。結構多かったよ。一回もその日に友達と、会わなかったり外に出なかったら出る予お風呂定がなかったらをキャンセルする割合が何パーか。20代5から人に1人だっそう。た。20%。あ、そうです。25%。あ、20%。 10人に2人。やばいよね。そんなにみんな風呂キャンするの。私たちはお風呂好きだから考えられないけど。カレー。ますね。
ということで今朝ごはんの会場にいるんですけれども、もう早速取ってきたので見せたいと思います。私の朝ごはんのメインは海鮮丼です。名付けて欲張り丼。上からイカ、ネギトロ、マグロのたたきにネギをトッピングとしらす、今時計回りに言ってますね。ビンチョウ、サーモン、イクラ、タコ、甘エビ、貝柱ですね。昨日なかったけど今日あるのはサーモン、あと小柱。イカって昨日あったっけ？私取らなかった。ないよね。イカもお乳です。タラなくなっちゃったね。そんな感じ？だいたい一緒で、こちらがケンちゃんの二色丼です。ででーん。あと私はちょこっとサラダとししゃも、白縫いみかん、とろろ、サバ、キウイで、ほんのちょっとのヨーグルト、蜂蜜かけ忘れた後でいく。ヨーグルトにドライフルーツがレーズン、クランベリー、みかん、メロン、これ何だったんだろう、忘れちゃったな。あとキウイですね。でヤクルトがありました。ケンちゃんはサーモン、とびっこ、ちょっとたらこ、しめ鯖、イカ、ホタテ、ソーセージにインカの目覚め塩辛、ザクザクわかめにししゃも、サラダとイクラ丼、マルゲリータ、二色丼、丼とピザやばい朝からどうした？焼きたてが出てきたから取ったら、もう冷えてる。いただきます。カナこれ絶対好きで、何それ？ザクザクわかめ。酸っぱいトマトジュース。海鮮丼からいただきます。ちょっとお醤油を。それではいただきます。朝から豪華だ。いくら。味濃い。これ醤油いらない。いくら？この全体に。全体に。もうイクラを一緒に口に入れれば醤油になる。美味しい。さすがに朝は気にないね。そうだね。インカの目覚め。じゃがバターが、私もそれやりたかった。じゃがいもマジうまい。さすが北海道。これだいぶうまいぞ。じゃがいも。インカの目覚め。後で取ろう。だいぶ上位だ。やっぱこうやって海鮮丼を食べるのが美味しいかも、一番。私たち7時半にしたんだけど結構混んでる。お風呂さ、だいたい温泉ってさ位置変わるじゃん、女湯と男湯。変わらなかったね。作りが一緒なのかな。多分そうね。今日雨降んないといいね。もう一泊するから今日は朝チェックアウトして違うホテルに移動します。どうですか、海とあかりは。いいと思いますよ。でも今日泊まるところとは判断したいですね。比較して比べてみて。サウナがないのが痛い。わかる。サウナ入りたい。サウナ欲しいかも。ちょっと物足りない。でもここはきっと温泉のインフィニティな感じがそうだね。グッドポイントじゃないかな。あとグッドポイントは部屋が静か。私たちが泊まったところだからかわかんないけど、704が響かないね、全然。なんかドンっていうそのドアが閉まる音とか全くしないし、隣の部屋も全く聞こえないし、いつも泊まるホテルに比べるとすごい静か。私たち昨日疲れてネプリーグの後夜更かし見てたんだけど、気づいたら気絶してて編集する体力なかったわ。9時半にないですよ。まあ起きたの4時だったからね。いくらのり巻き。
ンちゃんが2週目誘って取りに行った。ホテルって1泊素泊まりで1万円だったらみんな高いって感じなのかな。私たちはちょっと高いと思う。できれば1泊素泊まりだったら7、8千円には抑えたいですね。でもケンちゃんホテルの朝ごはん好きなの。素泊まりのホテルだったらさ、いくらだったら理想？いくら以上は高いなって感じる？素泊まり1万円。1万円 ?1 万円以上だったら高い。素泊まりでしょ。私1000円ぐらい理想。でもそのクオリティによらない？そのこのホテルでさ、1人1万3000円。安いよね。朝夜付きでうん、安いと思う。めっちゃコスパいいんじゃない？あとタイミング見てじゃん、安い時に取らないと。そうだね。ちょっと食べてみてこれ。まず芋だけ。柔らかいね、すごい。おうまくうまい。なんだこれ。ね、溶ける。なんか芋の味もすごくね。うん、濃いね。あらま。バターはちょっといらないな。美味しい。いらない？邪魔する。そう。美味しいね、このじゃがいも。あなたのために取ってたのよバター。あ、すいません。ちょっとあまり美味しくないバターだったから。バター好きだと思って。パンとかも食べたいけど食べれないかな。じゃあ食べていきます。見てください皆さん。なんとパフェがありました。昨日のアイスクリームのところにパフェがあったの。これはね、お兄さんに頼んで作ってもらう感じなんだけど、アイスクリームだけ作ってたからすぐくれると思います。あとデザートにこれがマンゴープディング、こっちがこれ多分マンゴーわかんないけどねこれは多分イチゴのプディング。あとね抹茶コーヒーっていうのがあった。すごいでしょ。ほいならいただきますと、そした生クリームなんかね、生クリームとなんてババロアっていうの？ババロア？これすごいわ。美味しいよね。美味しい。このちょっとだけかけたソースがパリパリチョコになって最高。そう。もうちょっと溶けるよね。抹茶コーヒー好きで、スタバでダーティー抹茶っていうのを頼む人がいたんだけど、私スタバでバイトしてたんだけど昔。最初聞いた時、抹茶にコーヒー入れんのと思った。だけど飲んだら超美味しい。スタバの抹茶ラテにエスプレッソを追加。美味しいよ。でも抹茶ラテ甘いシロップ入ってるから、それいつもそれを抜いてミルクを多めにしてちょっと追加するんだけど、家で作るときは無印の抹茶パウダーにエスプレッソ入れてお湯で溶かして、多分マンゴー。終わり？結構ボリューミー。いや、アイス食べていいんだったらアイスは食べれる。あとイチゴは下はいらない。アイスはいいけどイチゴはダメだよ。下もセットしないとそりゃそうでしょ。はい、ということでお部屋に戻ってきました。お腹いっぱいだね。パンパン。すっごい食べたね、2日間。夜より朝の方が私は好きだったかあ、そう。な。どう？まあまあまあ。でも似たような感じだよね。まあ似てはいるね。うん。朝の良かったところはコーヒーの機械が美味しかったのと、これ昨日もあったよ。同じっすね。気づかなかった。まあ夜私コーヒー飲まないから昨日と一緒です。だってまあその朝のコーヒー美味しかったのと、あとパフェも美味しかった。温泉がやっぱり昨日は風が強くて一番プールみたいな広いところ、もう顔に雨が当たるし寒かったんだけど、今日の朝は寒いけど風は吹いてないからゆっくりできてよかったね。はい、よかったです。
全体的にやっぱコスパいいんじゃないかな。でもあんなに海鮮いっぱい食べれて、いくらもかけ放題だし、まあかけ放題って言ってもしょっぱいからね、そんないっぱいは食べれないけどさ、うん好きなだけ食べれる喜びがあるね。そうだね。朝は何が良かっイクラっすね。た？いくら？イクラとインカの目覚めのじゃがいもっすね。朝食べたじゃがいもめっちゃ美味しかったの。うんホクホクで、いやなんか濃いっていうかうん味濃かったよね、じゃがいも。そう普通のじゃがいもと違ったんですよ。ということで、海とあかり気になってる方、参考になってたら嬉しいです。はい。もし函館旅行に来る予定がある人とか、まあ、今度行くかもっていう方は海とあかり見てみてください。はい。湯の川温泉のエリアだからね、ちょっと五稜郭とか朝市とかの場所とは離れてるんだけど、まあ、一応ちんちん電車で 4,50 分のんびり行くっていう方法もあるし、それが一番安いのね、うん260円とか。お金かける人はタクシーとかだったら15分ぐらいで着くと思う。見てみてください。はい。はい、ということで今回の動画が面白かった、参考になったという方はグッドボタンとコメント、チャンネル登録お願いします。メンバーシップも概要欄から飛べるようになってるので、よかったら見てみてください。はい。前後でおそらく、もう一個伴奏っていうホテルと街ブラの様子を函館3本立てでお届けしますので、そちらもこの後見てみてください。はい。ではまた次の動画で。バイバーイ。